やばい。じゃあ爆笑してますけど、どうしました？今、今日アーナルドのところに作ってもらってたお皿、うん、肉日やったんですけど、うん、道中にもう会っちゃったしかもあのアトリエ行く前にね、お花買おうと思ってて、今からお花行こうって言ってたらバレちゃったっていう。だからちょっと早く出てたんですよだからなんでこんな早いのみたいに言われていや花買って行こうと思ってて、って言ったらあ、いらんいらんみたいに言ってくれたけどでもせっかくやから買いに行く。はい、ということでまずお花屋さん行きましょうもうバレちゃったバレたななんかちょっと街に活気が出てきてる気がする。晴れてるしな、今日。うん、そう。そしてあのロックダウンがね、だいぶ緩和されてきたんで。なぁ、あ、向こう買ったのがさ、そう、いや、ほんまや結構黒いコーラ。あ、かわいい、寝てる休憩してはる、あったかいから。実際の横に CD 置いて鳩よけしてはるわ。やんなぁ、これは鳩よけするよね。危な、危な、危な、これ事故やん、これ危な。ちょっと私もうちょっとあの先に歩いてたら完全にかかるところ。まーちゃん来ました。あ、アネモネ。あ、アネモネもある。あ、これも可愛い。あ、すごい、こっちにもあるやん。わあ。あ、これか。ほんまや。うわー、もりもりやね。これにする？うん、いいと思う。これじゃあ、これを一個あしらってみたいにしようか。シュッペーワンラメッシー。あー、やっと会場に。わーよかったマシアイビデオで顔ぐらい大きい。わらいいねめっちゃ可愛い。この子が咲くのが楽しみやんな。うん、なんかちょうどいいな。咲いてるのもあるし、うん、これから咲くのもあるから。なんかさ、いろんなお花が入ってるブーケも好きやけど、うん、こういう一つのだけをボンって買うのも、うん、あ、わかる。いいよな。いい、かわいいし。いいですね。ピンクもいいね。アーノルド喜んでくれるかな。アーノルちゃん。行きましょう。行きましょう。ここすごいかわいい道やな。通り抜けれると思うね。面白い。サバサバわあ、相変わらず素敵ですね。あ、し、あおおセジョリーってミニオンさヘイヤンヘイドホーどこ、どへ、どへ、どへ、わあ、すごい。朝おし。ああ、絶対クリック。うーん。わあ。あ。ははは。英語本。でか。でか。英語本。あ、こっちはじゃあ、あれちゃん、アヌドが書いてくれたやつ。あーあー、すごーい。めっちゃ綺麗。美しい。すごい。あ、これつけてくれてんな。どうやって？あ、すごい。これが貼ってるんかな。ほんまやんな。あ、セクワサーセジョリー。あ、セジョリーでプチキュー。プチキュープチキュープチキューセタサープチキューセコムサプチキューセサーコムセコムあ、セディプチプチプチキュープチキュク。クセディフシル。セディフシル。ボンクル。ウェイ、セジョリー。ウェイ。ああ、サオシー。ウィー。トレオンシャン。セディフシャン。ウェイ。セビューシュディヴィエイチョウス、コムラヴェセル。ああ、ダコ。セディフシャン。ウェイ。セトワキ、シュワジー、セクチュウエクリル。
Ah oui. Autour, tu vois. Oui. Comme au dernier fois. Voilà. Et toi, tu choisis ce que tu écris ici. Ah. Même là pour le petit chat. Petit chat. Ah, c'est mignon. Petit chat. C'est fleur aussi. Tu choisis. Ça, c'est le plus beau. Ouais, c'est beau. Chichi, Moumou. Youpi. Youpi. Oui. C'est super. Voilà. C'est bon, yo, qu'on voit le. Tu vas le garder ou tu vas l'envoyer au Japon? Ah, le garder. Chez nous. Bien sûr. Oui. Merci, comme ça. いいやん、うん、なんかこういうことあんませえへんやん、うんうん、はいはってとこもさすごくお腹で言ってこもさ parce que on n'utilise pas tous les lettres donc c'est très bien comme ça いや、相変わらず素敵やったな。素敵ずっとあの美味しいレストランの話と今度一緒になんかご飯作ってみるとかそんな話してました。楽しみやな。楽しみ、めっちゃ楽しみ。そう、アンナルドもよりつくの好きって言ってたから、うん、マシアビデオ見てな、問い合わせしてくれた人がいらっしゃったみたいでめっちゃ嬉しかった。よかった。アンナルドもめっちゃ喜んでた。ね、アンナルドもめちゃめちゃ喜んでました。よかった。ぜひぜひ皆さん、あぶらお腹減った。じゃあちょっとサンドイッチ買いに行こっか。そう、めっちゃお腹減ってるんで、うん、サンドイッチじゃなくて、なんかなんていうのなあれ、まあ、行ったら、見たら分かるんで行きましょう。皮が結構明日って下上じゃない。あ、ちゃうか、下か。怖っ。それ電気ちゃう。上押してみ。自動やと思うけど開くやん、ちゃんと開くやん。なんかその赤く塗ってるからさ、押すなみたいな感じかと思うやん。大丈夫です。お腹すいた。お腹すいてる、あやが。え、朝ごはん食べて。ちょっと食べてないの。近っ。ここやんな。あ、開いてる開いてる。そう、ここなんですよ。で丸めてはったやん、うん、で2枚ぐらいさ伸ばしてペッて置いてたやつ焼いてたやん、うん、それシュッて出してパッて渡してたから多分焼きたてで巻いてくれた。おー、ラッキー。あ、じゃあ置いてんのとかじゃないんやな。焼きたてでやってくれんねんな。かもしれん。すげえ。これだってあれね、お昼時めっちゃ並ぶよな、ここ。並んでるな、うん、美味しいよって教えてもらえてる な。いや、おすすめ。フランス、パリ住んでる人にはおすすめです。メッシー、オーバー。イエーイ、やっぱりそれやった。あったかい。よっしゃ、いただきます。ちょっと待って、これ箱すごいない？すごいな。人ばっかし、夜うわ、寄ってくる。生まれたてがいっぱいおる。そう、ほら、この辺。あ、ほんまや、生まれたてっぽいな。あ、次は箱なんかも、ほんまや。似て以前、うちに来た鳩に似てる。これも生まれたて。あー、すごい。生まれたてがたくさんいます。やっぱあれかな、生まれる時期なんかな。めっちゃついてくるで、ほら。さあ、アルコリでしました。アルコール消毒してはります。食べてみよう。じゃあマッシュの、はい、これアニョ。アニョ。おー、いいね。おー、こんなこのちょっと厚みがあってさ、そうそう、で中はもうお肉とお野菜ばっかし。美味しそう。
どう？おいしい。どう焼きたて？お炭火で焼いてるからさ、うん、すごいスモーキーな感じで美味しい。ほんまに焼き鳥っぽいよな。まあ焼き鳥じゃないけど焼きアニョ。美味しいよね。超美味しい。じゃあ食べましょう。どう？じゃあ焼きたて。いいな、やっぱ焼きたて。あー、これはうまいわ。おいしい。中にあと何？なんか玉ねぎとかレタスとか、うん、あとなんていうの、ちょっとハーブっぽいのが入っててすっきりするよね。お野菜いっぱいやんな、うん、でソースとかかかってない感じ。そのこのお肉にもっと味がついてるから塩って感じ。きれいやな。美味しかった。炭火焼き。じゃあ帰って早速食器たちをめでてみようか。レッツゴー。帰りましょう。見て、ほらペティエかける村上って書いてる。すごい、村上隆さんやったっけ、現代アーティスト、うん、ほら。ほんまや。すげえ。なんで？そんなあれかな、フランスの人の認知も高いんかな。世界的に有名なのかもね、もしかしたら。うん、でもびっくり、こんななんかなあ、ペリエとすごいコラボするなんてなあ、超びっくりです。はい、ということで帰ってきました。帰ってきました。おお、並べるとやっぱ可愛いな。いっぱいある。めっちゃいい。素敵や。そうで、今回私たちが買ったのはこちらの4つやねんけど、うん、この3つはね、焼いてもらって実際やったやつでね、今日仕上がりを取りに行ったやつ で、はい、で右下のハートのやつはあのあ、ね、おまけでもらいました。そう、くれて可愛かった。じゃあ私買ったコップから、まず A ちゃんが気に入ったやつこちらです。こんな感じ。薄いよな。すごい薄い。多分今光にかざしても透明かな。うん、ちょっと透き通ってるよな。ね、ちょっと分かりにくいですが、とっても薄いって言ってました。ほら、ほら見えるよね。で、下のはこんな。葉っぱのモチーフ。そう。なんかやっぱりこのお気に入りポイントは、うん、縁金の薄いカップっていうとこと、うんうん、紅茶が入ってるとかお茶が入ってるのを見るのが可愛いなと思って選びました、うん、やっぱりなんかその昔のなんやろデザインやから、なんやろすごい変わった形やなって思いました。確かに今もあんま見えへんか。見えへん気がする。うーん、見たことあるかな。日本分かれへん。でもすごい上品な感じと可愛い感じのミックスが気に入りました、うん。で、マッシュが気に入って買ったのはこれです。このね、下の線がこう合わさってるこの部分がめっちゃ俺は好きで、お気に入り。はい、買いました。あと、このお皿のね、ここの端のこのポチポチ、うんうん、も好き。なんかそういう丸いあしらいってなんか可愛いよな。うん、そそる丸み、丸みラブ、ね、で、これもそのあやちゃんのさっきのやつよりも量がたっぷり入るんで、すごいマッシュあの飲むときグビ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 飲んじゃうんで、あの量が入るカップも結構好きです。と頑丈やんね。そうそうそう。これはあの陶器やから、うん、さっきのは磁器やけど、これは陶器やからいいですね。これもちゃんと裏に入ってますね。うん。いや、すごい素敵。そう、一応どっちもあの2つずつ買いました。うん、そう、だから、うん、ペアでね、お客さん来た時にも行けるし、自分らのにも行けるから、すごいいいです。うん、やっぱこうアーノルドの描いてる絵があるからすごい統一感が出るよね。出て、これ多分お客さんが来た時カップこれもこれもちょっと種類違うけどなぜか統一感みたいな、うん、確かに出てくれて使いやすいなって思いました。ちなみに余談なんですけども、あの実はこれ3つ買いまして。あ、知ってるかもね。さっき映像で流したか。割れちゃった。見ますか、割れたの。お、見てください、これ。めっちゃショックな。ただそ
そう、なんか日本の技術で金つなぎってねあるって前教えてもらって、うん、でこっちで やれるかなと思ったらアーノルド曰く高いよみたいな感じでそうそう言われたから、じゃあちょっと日本帰った時にねつなげれたらつなげたいなと、そういうとこ見つけれたら、そうこれはまだ綺麗にね、うん、あのこうやってつけれるんで、だからつなげさえすればいいかなと。もしくはもし何か皆さんアイデアがありましたら教えてくださいこれも芸術っていう、うん、これも大事このまま置くみたいなもそうやんな、ありっちゃありか、いいよね確かにそうだから今回ちょっと新しくね一つ買ってきました、うん、そう、はい、じゃあ次は、じゃあそのマッシュが頑張ったお皿、コキアージュですね。何やったっけ、貝の形のお皿なんですけど、ここにあのコハイユ、そうサンゴの模様をね、初めアーノルドに書いてもらって書いたやつ、綺麗に金も出てちゃんとマッシュとアヤのそうだからイニシャルにハートに、うん、あとこのねブブルのようなこのポチポチが、そうそうで裏にでかめっちゃでかいマッシュのサイン、いやでかみたいなちゃんとこうやるとキラキラ、でもそれも全部やっぱ綺麗にゴールドになるんやなと思って、うん、めっちゃ綺麗、うん、かわいいよな、そう金がかわいい、今度からうちらのあのきゅうりの漬物とか違うちょっとおしゃれなの言うたらね、きゅうりの漬物とかちょっとやめて、いや毎日それもいいけどさ、でもちゃんと料理にちゃんとあのなんていうの、飾ってるだけじゃなくてちゃんと使いたいと思います、そうやな、うん、こういうのはバンバン使った方がいいわ、使いたくなる、うん、じゃあアーノルドが描いてくれたこれ、太陽さん、やっぱ可愛かったな、うん、めっちゃいい、これはなんかあの使えるし飾れるってまさにそうそう、そんな感じ、玄関とかにこうあってもいいし、なんかすっごいパワーがあるよな、うん、やっぱなんか元気もりもりの感じがあってすごい可愛い、こう特有のさ、めっちゃ上向いてるのがなんか独特のいいよな上向くんやみたいな、でこれも、これはねそう、アーノルドが描いて、そう可愛くてびっくり、めっちゃ可愛いんですよ、ゴールドだったらやっぱ様になるよね、うん、よりプーフ、マッシュとアヤのためにって書いてくれて、めっちゃ可愛い、嬉しいな、またダルジェって書いてくれました、いやこれはいいお皿ですね、素晴らしい、なんかいいよな、なんかそのさ、なんか盛り付けて、うん、食べ終わったら太陽の顔が出てくるみたいな、そうそう、時にいいよな、友達とか来た時知らん人にさ、うん、持って出して食べていくうちにちょっと待って顔あったみたいな反応も楽しめるという、はい、2倍いいとこがあるお皿ですね、いいです、で最後は私がタイルに描いた猫ちゃんができました、はい、猫ちゃん3匹の猫、3匹の子豚じゃないけどそうやっぱ綺麗にゴールドになって、うん、わかるかな、ピカピカしてんの、うん、伝わってる、いいね、そうそう、これちゃんと後ろにさ、あそうで、アーノルドがこのちゃんとね壁に飾れるようにそうそうフックつけてくれたので、これはなんかそのそれを作れる人、服つける人なんて言ってんの、うん、そういう職人さんにお願いしたらしくて、そうそうそう、めっちゃいい、壁に飾れるよね、飾れるよって言って、うん、でさっきそのね、せっかくくれたそうプチコーフですかね、プチキューフコーフコーフじゃなくてキューク、キューフ難しい、今日これと一緒に飾っても可愛いなっていう、これもね、ついてるんですよ、後ろに、うん、なんで、これと一緒に飾ろうかなって思います、はい、はい、ね、ということで以上で揃いました、はいなんか、いっぱいになって嬉しい、うん、早くね、来客してもらおうか来客時の誰か読んで楽しみが増えました、早く使いたいし、多分これからのマシュアビデオのあのティータイムには頻繁にこの子たちが出てくるかと思いますので、それも楽しみにしてもらえたらなと思います、はい、でまあ多分動画中にも何度もお伝えしてると思いますが、バザーダルジェっていうねアトリエがありまして、うん、どんなところかはですね前回の動画を見ていただければ分かるとは思いますし、うん、あの体験したりとか、あの商品作品を買うこともできるみたいなので、うん、気になる方は直接アーノルドの方に問い合わせしてみてください、はい、ということで今回また食器が増えたんですけども、うん、このカップとかをね使ってお茶とか飲んでるんですけど、うん、やっぱりなんかお気に入りを使うみたいなことをするとすごい
テンションが上がるので、わかる、うん、最高、このお皿とかも早く使いたいみたいな、うん、なのでやっぱりすごい自分の気持ちをなんか上げるために可愛いものを買ったりするのっていいなって思いました。あ、ほんまにやね、うん、それではご視聴ありがとうございました。オーバー、ありがとう。可愛いですね。いやテンション上がるわ。薄さがやっぱり好きやな。うん、いやこんなゴールドにするの楽しかった。